9月28日木曜日。どうもこんばんは。コーヒートーク。今日もやっていきましょう。ロボットが授ける珠玉のアドバイス。燃え尽きないエルフの生き方。なんやろな、エルフ、長生きやから、燃え尽きてしまうエルフが増えてるみたいなことなんかもな。レビュー。ノームとドワーフを混同する最新画像認識技術。なんかザンギエフみたいなもんだけど。あ、ヒゲ長いか。はい、では今日もよろしくお願いします。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。おう、ジョルジア。こんばんは、ジョルジ巡査。よう、歳三。調子はどうだい？ライター、なくしてない？また。あー、なんかよくなさそうやな。なんやこれ。巡査？おっと、いけねえ。すまなかったな。ちょいと別のことを考えててよ。どうした？構わないさ、仕事のことかい？それ以外ねえだろ。それ以外ないことないけど。私でよければ話を聞こう。持つべきものはと思ってな。実はマジで参ってんのさぞ、しぞ。どうしたんだい？まあ職場でのごたごたはさておき、日に日に妙なことになってくもんで、こいつは俺の手に負えねえ気がしてんのさ。例のパトロールの見解？だな。ここ数日、監視カメラの映像を調べてんだ。ああ、なるほど。それで守備は？犯人が映ってたのかい？それが微妙でよ。ぼえやっとした何かが二つ、赤外線カメラに映ってはいた。そいつらが現場から走り去り、角を曲がって消えちまうところがな。ネズミや猫って可能性もあるが、そうなると俺が現場で耳にしたこととは、辻褄が合わねえのさ。その足音とか笑い声とかよ。へへ、今思えばあれは忍び笑いみたいだったぜ。クスクスって感じのよ。忍び笑いか。獣人の可能性は？サイズ的にありえねえ。それに獣人だったらあんな足音は立てねえだろうしよ。うん、まあそうか。なるほど。それで次はどうするんだい？考えがないわけじゃねえんだが、現状ではどれもぶっ飛んだ憶測に過ぎなくてよ。要はまあ途方に暮れてんのさ。そのよう、歳三。こないだリオナ城がでっけえ爆弾落としたろ。あれからずっと妖精のことばっか考えちまうのさ。妖精のこと？調べてみたら、妖精ってのはいろんなタイプの超自然的存在をひっくるめた言葉でよ。当時は自然の摂理に合致しない事象は全て妖精の仕業って呼ばれてたのさ。ああ、なるほど。そしたら、バンシーも妖精の一員に数えられていたわけかい？まあ、おそらくな。今はもう違うぜ。分類作業は今も続いてるが、残ってる種族はだいぶ減ってるからな。けどまあ当時は、人知の及ばねえ知的種族は、あ全然読めへんぞ。けどまあ当時は、人知の及ばねえ知的種族は、ジッパ人からげにそう呼ばれてたわけさ。むずい言葉やめて。もう漢字調べついでに便所行ったもんだ。でよ、その中にはもののけも含まれてんだわ。
もののけ。ああ、例えば、おっと、幽霊なんかだ。幽霊？幽霊だよ。ふん。ふむってなんだよ。ん？俺がふざけてるとでも思ってんのか？話がよく。やれやれだぜ、店長さんよ。霊なんて存在しねえ。よな。だってよ、霊がマジで存在すんならだぜ。ああ、もうダメだダメだ。どうしてもあの木のことを考えちまう。ああ、なるほど。あの木のことか。幽霊っていうものを、このマスターは知らんのかもな。マジで分かってなかったんじゃない？うん。前作からやってる人は分かると思うんやけど、このマスターは普通の人間ではないから、多分その幽霊っていうものをまだ知らんかったんやと思う。これって取り憑かれてんのかい？それはなくもない。ギョエ。いや、違うか？幽霊っていうことは分かってんのかな？どうなんやろな？からかってんのかな？お前さんはなんでそんな冷静でいられんだ？ん？あ、まあ、それは、慣れてるっていうかさ。この店にはいろんなお客さんがやってくる。時には地球の外からもね。例えでも何でもなくさ。そいつは家寺。この店にいると俺の方が変わり者に思えてくんぜ。まあまあ、誰にでも弱みはあるものさ。確かにな。けどもし嫌でなければ、巡査が幽霊をそこまで怖がる理由を聞かせてくれるかい？へ、そいつはお断りだぜ。断られた。長い話になるしよ。それにまだ話す気にもなれねえのさ。わかるよ。なんつうか、俺は幽霊とかそういった話がでっきれいなのさ。あの手のことが本当だとしたら、これまでの自分の常識が覆っちまうじゃねえか。けど、曖昧なことの取り扱いなら巡査にはお手のものかと思ったけど、超常現象が絡んでなきゃな。結局のところ今の科学では本物かどうか証明できねえ。幽霊さんの目的は何だ？俺らをぶっ殺そうってのか？連中は幸運を呼ぶのか？運気を下げんのか？何が真実かなんて誰にもわからねえだろう。なんなら一日休みを取ってゆっくり疲れを取ってはどうかな。なんか言ったか？いや、なんでもないよ。そういえば先日別のお客さんからとあるドキュメンタリー映画を勧められてね。世界中の面白い飲み物がテーマなんだ。おなじみの一杯から過激なドリンクまで、ありとあらゆる飲み物を取り上げてる。地元で親しまれてる一杯もあれば、本当に特別な一杯もあるんだ。その中にジョルジ巡査が気に入りそうな変わった飲み物があってね。そうなのかい？守護の力を持つ飲み物さ。コーヒー、蜂蜜、レモン、それといくつかの材料で作るんだ。けどよ、何から守ってくれんだ？悪霊やら強運やらだよ。そいつを飲んだら多少は心が落ち着くんじゃないかな。なるほどな、承知したぜ。けどよ、歳三。
仮に俺がその取り憑かれてるとしてもだ、そいつが悪霊とは限らねえだろ。うん、違うのか。いや、わからんけどわからんけどさ、まあまあええやつがつくとかも言うからな。どうだろうね。うん、そしたらまあ俺にその覚えたての魔法のドリンクを作ってくれるか。魔法のドリンク、コーヒー、蜂蜜、レモン、それといくつかの材料。あ、でも3つもあるから、それだけでいいよな。コーヒー、蜂蜜、レモン、一応レシピ確認しよう。あ、これか。じゃあこれができるんやな。なんか出てるなんか出てるな。あ、この時に友達いる見とこうかな。女の子は誰でも秘密を持ってるの、かわいい。ルーカス、最高の朝をみんなにお届け。二日酔いでも気分は最高。はぁ、はぁってルーカスのザコ師匠リスペクトが出たな。マドル、アプリストアのモバゲーを2時間近くチェック中。しっかしパクリゲームの数ときたら驚いて目ん玉飛び出るぜ。ほんまな、余裕でパクってるやつはいっぱいあるよな。リオナ、今日の配達はお休み、また明日から。ルーカス、日本生まれのサテュロスに一番多い名字はなんだ。角田さんだよ。角があるだけに謝らねえし。はぁ、角田かな。わぁ、見る必要なかったな、今日の友達。はい、お待たせ、作ります。いや、怖いこれどういうこと。火つけてるけど何もないよな。これ何、サイコパワー入りやねんけど。くらえ。お待ちどうさま。おっと、気をつけて。おいおい、土地蔵、こいつはマジでとんでもねえぞ。飲んでも大丈夫なのかよ。正直私にもわからない。あかんあかん絶対あかんやん。しかも警官に、飲んでも大丈夫かわからへんもんを出してる警官に対して。けど何かあったら責任は取るよ。ったくよ、俺ってバカみてえじゃねえか。気を使わせちまってすまねえ、トジゾ。わざわざ俺のためにこんなぶっ飛んだ飲み物まで作ってくれてよ。別にいいんだ、お客さんの力になりたいだけさ。恩に着るぜ。やれやれ、これがチンピラ相手なら拳で話し合えば済むんだけどよ、お化けが相手じゃそうもいかねえ。お？誰や？ん？誰やろこれ？新しい人かな？誰やろな？マートルかな？これだけじゃわからへんな。そんな弱腰じゃ話にならんな。おっと？なんか実績が解除された。けど英語やから読めへん。ん？ほう？なんや？普通の人間や。普段の粘りと泥臭い努力をもってすれば幽霊だって捕まえられるさ。もっとも実際に泥まみれになった時は臭くて泣きたくなったがな。なんやこいつ。
捕まえられる。まあまあ、だから警察か。同僚とか上司なんかな。ああ、知り合いか。同僚かな。マックイーン？お前さんか？よう、ウィリアムス。久しぶりだな。マジかよ、本物かよ。ジョージ・ウィリアムスなんや。そんなことより。履いてなかったな。今週は驚かされてばかりだぜ。そっちへ移ろう。知り合いかい？まあな。俺の元飯友だ。おう、飯友？いたって真剣です？飯友だ。ね、それ安友。いたって真剣なのは安友。私もお前さんみたいにさらっと飯友だったと言えたらいいんだが、あの件には触れたくない。未だに悪夢を見るんでね。わかるぜ、俺も生きては戻れねえと思ったからな。二人とも本当に運が良かった。マジでそうさ。今のところは何も聞かないでおこう。助かるよ。あのことは話したくないんでね。まあお前、いずれ話したがってるやろ。あのこと、あのことみたいな、なんかそんな言い方ばっかしやがって。ほんまは話したいんやろ。気になるような言い方ばっかしやがって。あ、刑事やった。で、刑事さんがこの店に何の用だ？まさかコーヒーを飲みに来たんじゃねえよな。極秘の警察任務だよ。資料はまだ読んでないがな。だが私の話はいい。お前さんの超自然的問題について聞かせてくれ。そうかい。例をしょっぴく必要があるのか。いや、まあしょっぴくまでは言ってねえ。ただどうすればその手のことへの恐怖心を克服できんのか、歳三と話してただけでな。つまり霊か。そんなところだ。俺は霊とかに弱いんだよ。すぐにビビっちまうんだ。例えばよ、さっきの防音通りの一件でもちょいと腰を抜かしちまったしな。なあ、よく覚えてるよ。恐怖心ってのは厄介だぜ。ほっときゃそっから偏見や差別が生まれちまう。だからこそビビりに負けたくねえ。こうやって認めるのも辛いんだぜ。最も厄介な捜査とは時に己の真実を知ることだからな。霊絡みの事件と同じくらい厄介さ。お前はどうやってんだ、刑事さんよ。そういった事件ばっかり任されてよ。俺だったら今頃頭の毛がごっそり抜け落ちちまってるぜ。もう抜け落ちてるやろ、ジョルジー。お前、知ってんねんぞ。そんなことなかった。そこは深く考えないようにしてる。そしていざ考えてしまったら、他に誰がやるんだと自問するんだ。答えは私しかいない。なるほどな。いいか、相手が死んでると思ったら負けだ。霊だって我々と変わらないのさ。一つ話をしよう。以前に呪われたアパートを捜査したことがあってな。そこの奥さんが言うには、最近夫が亡くなったんだが、この世に未練があって旅立てないらしいんだ。全く空気の読めない霊だよ。とにかくまあ、我々はアパートの中へ入って霊を退治する必要があったわけさ。ところがそれに気づいた夫が地下室へ逃げ込みやがってな。専門的な話は割愛するが、霊を地下室や屋根裏から引きずり出すのは普段より骨が折れるんだ。
これただの刑事じゃないな。なんかそういった事件ばっかり任されてよとは言うてたし、特殊な事件専門の刑事ってことか、マックイーン。アングル的にきついのさ。いや、気持ちはわかるんだ。そこはもともと自分の家で遺品だって残ったままだ。そりゃまあ当人は辛いよな。だから私は夫を誘い出そうとゆっくり階段を降りていった。そしたら急にロマンチックな音楽が鳴り響き、地下室がまばゆい光で包まれたんだ。霊が幻覚を見せたんだよ。使い古されたってさ。気がつくと私はろくろの前に座り、そこへ夫が背後から迫ってきて、おい、お前、ゴーストニューヨークの幻の話しとるやろ。映画、待ってくれ。昔そんな映画がなかったかい。ああ、あったかもな。以前に書でムービーナイトを開いたとき、私は映画が始まる前に寝てしまったんだが、脳がストーリーを覚えていたらしい。そりゃウケんぜ。お、さらに誰か来た。うわ、またなんかどんどん来た。ムキムキのやつ。ムキムキのやつ来た。似てるな。この二人結構似てるやん。兄弟とか。兄弟やとしたら、あの体の方がでかくてムキムキのやつの方が意外と弟説。ありがち。どうもマックイーン刑事。それと初めてお目にかかる皆さん。大切なお使いは済んだのか。ええー、済みました。ドゥーリー、顔にパンくずがついてるぞ。ただの雨ですよ。やたらパンっぽい雨でして。どんなんやねん。シャツがソースまみれじゃないか。これはその銃で撃たれて血がドバッと、けどもう治りましたんで。全然まともに話せえへんなこいつ。というかその手に握ってるのはドーナツ屋のレシートだろ。お見それしました刑事。さすが高い給料をもらってるだけありますわ。それで何の話を。え、お前らが何の話しとんねん。こちらのウィリアムス巡査の幽霊嫌いをどうすれば克服できるかを話してたんだ。おい、幽霊ですか。そうだ、お前も怖いだろドゥーリー。どうですかね、一度も見たことないし。暴れる幽霊を二人で止めたろうが。いやいや、幽霊は存在しませんって。なんやこいつ。だから怖がる必要もない、簡単なことっす。なるほどな。か対して力になれずすまない。いいってことよ。けど幽霊も俺らと同じだって言ったろ。そいつはザレ事に思えんぜ。ザレ事でいいよなあれ。ちょっと潰れてるけど。そうとも、幽霊だって以前は我々と同じく生きていたんだ。取って食われたり乗り移られたり八つ裂きにされたりしない限りはどうってことないさ。そいつは心が休まるね。とにかく話を聞いてやれ。霊たちの文化を感じ悩みを聞いてやれ。モノホンの恨み節ってやつをな。聖者と同じように接してやり、心の中に目を向けるんだ。そこはちょろいっすよ。お化けはスケスケですもん。心の中に目を向けるのは楽か。楽ってこと？スケスケやから。幽霊は信じてないんじゃなかったか。こいつの言うことをいちいち真に受けない方がいい。ええ、同感です。
よう警察官慣れたなこいつ。まあ助言ありがとな。なんだか役に立ちそうだぜ。お安いご用だ。そしたらドゥーリー、今回のヤバの資料を読んでこの来訪の理由を確かめるとしよう。もう読みましたよ。お？どうやらあのタクシーのうんちゃんを逮捕しないといけなかったようです。だがもう降りてしまったぞ。ですね、シアトルに着いたとこで。逮捕の理由は？あの運転手がチュパキャブラだったから。噛んでる。カーやな、チュパカブラなんてこった。とにかくここを出るぞドゥーリー。幸運を祈ってるよ巡査さん。感謝してんぜ、マックイーン、心からよ。あんたもな、ドゥーリー巡査。ではごきげんよう、皆さん。ネズミだかなんだかの問題が解決するよう願っております。さようなら、天才バリスタさん。お気をつけて。何も頼まんかった、あいつら。嵐のように去っていった。けどよ、歳三。なんだか運が向いてきたみてえだ。今は最高に気分がいいや。だったらよかった。へへ。とにかく感謝すんぜ、歳三。私は何もしてないよ。今夜はなんとか乗り切れそうかい？おかげさまで次の一手を考えるくらいの心の余裕はできたわ。今夜はそろそろおいとますんぜ。んじゃあまあ素敵な夜を過ごしてくれよな。進展があれば知らせてくれ。それと気をつけて。ああ分かってら。ちょっとな、見るわな。おっと思ったけど、あ、今誰か来たんじゃなくてジョルジが帰った時の音か。うん、さてと。そしたら在庫のチェックでも。おっと、また誰か来た。